旅来る。ゆうと愛の青森の旅もついに最終回となる。今回は3泊目の宿道民イン弘前からスタートである。室内は他の道民インと変わりはない。コンパクトではあるが車椅子ユーザーの愛にも比較的利用しやすいのだ。温泉大浴場があり、部屋にはシャワーブースしかないのでトイレに段差がないところが逆に好ましい。朝のバイキングはちょっとしたご当地グルメを食べれるのが道民インの人気の一つでもある。ホタテご飯、せんべい汁、イガメンチ。お腹いっぱい食べたらさあ出発しよう。
旅来る。
旅来る。旅来る。